皆さんこんにちは、滝沢勝成でございます。勝成滝沢でございます。本日はこちら、マッキーのプロ DX4 というミキサーを皆様にご紹介させていただこうかなと思います。ミキサーです、ミキサー。最近流行りのワイヤレスで、この iPhone、Android、iPad からワイヤレス操作をしてしまうような、なんか今時のミキサーでございます。お店のミキサーとして使おうかなと思って、なんとなくこうパッと買ってみたんですけれども、なんかギターのミキサーとしてもすげえ便利そうな、なんか使ってみたら非常に便利でびっくりしちゃったぐらいの、そんな感じのミキサーでございます。ギタリストに対してもすごくおすすめなので、ぜひ参考にしていただきますと幸いでございます。マッキープロ DX4 イエーイ。まあ4っていうぐらいだから、インプットが4つあります。背面パネルはこんな感じ、インプットこちらですね。1234 4つなんだけど、ちょっとこの辺要注意。12に関してはマイクとかギターとか両方させるコンボタイプになっておりますが、34に関してはね、ステレオのミニプラグなので、ここだけ要注意でございます。なのでギターを4本挿したいと思っている人とか、マイクを4本挿したいと思っている方は、このままでは接続することができないので、ちょっとその辺は要注意。1234、こんな感じのインプットになってます。で、アウトに関しては、3系統あります。メインアウトとオグジュアリーアウトとフォンアウト。メインアウトの LR とオブジュアリーアウトのステレオ、そしてフォンアウトのステレオミニプラグという感じで、 USB 端子と、専用アダプター、付属している専用アダプターのインプットと、電源ボタン、こんな感じです。これを今回は皆様にご紹介していこうかなという感じでございます。いつも通り、まったり進行でいきますので、その辺はよろしくお願いいたしますということです。まったりいきましょう。まずそのミキサーって何やねんという方いらっしゃると思うんで、ちょっとその話からいきましょうか。ミキサーって何やねん、簡単に言うと、音をミックスする装置でございます。まあ、まやんけって感じですけど。これベリンガーの安いやつなんですけど、まあ、この音量を調整したりとか、音質を調整したりとか、あと、卓によってはね、コンプレッサーとかリバーブとか、いろんなエフェクターがついてるんで、それらをかけたりとか、マイクとか、キーボードとか、ギターとか、いろんな楽器をバーッとこの中に突っ込んで、で、いろいろ調整したりとかして、アンプの方に音を送るっていうのは、そんな感じの装置になってます。で、だいぶ風貌は違いますけども、これも、ミキサーでございます。接続をしていきましょう。ペレンベベン、アダプタースイッオン、電源入りました。そしてこのギターのバスドラの音をインプット2に、弦の音をインプット1に、でこのアウトをメインアウトの L からバババババッと今ルーパーに行きました。こんな感じで今接続をして、準備が完了という感じです。それぞれ操作としてはすごくシンプルで、まあ1番の音量、2番の音量、3番、4番、まあステレオになってるんで3番、4番の音量。で、メインアウトの音量とか、フォンアウトの音量とか、こんな感じで何かしらトラックを選んで、調整、トラックを選んで調整って感じで、こちらのパネルでも普通に操作をすることができますが、このマッキーのプロ DX4 の真骨頂はそこじゃねえんですよ。やっぱりこのアプリです。アプリ、ちょっとカメラを戻します。すいませんね、このカメラ、このレンズ手ぶれ機能がないもんで、ちょっといろいろ揺れてあれだったら申し訳ないです。 OK、 戻った。よし、ペペンペンペン。この手元に iPhone があるんですけど、ちょっとこの iPhone で録画を開始します。録画を開始、バラン、ピクチャーインピクチャー、画面のズバババババンという感じで、お手元もちょっとお見せしながらやっていこうかなと思うんですけれども、ちょっと寄せようかな。こんな感じかよ。iPad です。画面が真っ黒でございます。起動します。指紋認証、先ほども言いました通り、このマッキーのプロ DX4 Bluetooth 接続をすることができます。 Bluetooth の画面を開いて、このプロ DX4、接続済みになってますね。いい感じですね。で、専用アプリを開くとこんな感じのコンソール画面が、出てきます。ちょっとね、気をつけたいところとしては、コンソール開くじゃないですか。ここの文字が今ミックスになってましたよね。もう一度。ここがミックスじゃなくてデモになってると、接続がうまくいってないので、ちょっとそれは、うまい具合にもう一回調整してくださいませ。これで僕何回か悩まされてるんですけども、ちょっと要注意ポイントでございます。で、ここからもう単純にそのインプット1とか2とかの、そのね、音量を調整してって感じでやっていくんですけども、今1の方に、アコギの弦の音が接続されておりますので、このまま鳴らしていけば音が鳴るはずです。オファー、あとフェーダーが反応しますので、です。
まあ、Bluetooth 接続なんである程度のタイムラグはあるんですけれども、まあ、そんなにね、スピードを求める操作でもないと思うので、そんな気にしなくてもいいかなと思います。今、メインアウトが、0になってるんで、メインアウト上げていきましょう。そうすると音が出る。出たー。そして今気づいたけど、プリアンプが落ちてる。プリアンプが止めてる、これ。よいしょ。そしてくっつける。今、チャンネル2の方にバスドラの音が流れていってるでしょ。これも鳴らしてみましょうか。バフッの音が出てますね。いい感じです。で、これをいい感じにミックスしていって、まあ、音を作っていくわけなんですけれども、これまではまあいいじゃないですか。まあ、わかる話ですよね。こっからね、そのプロ DX4 の素晴らしいところなんですよ。これ何が素晴らしいかっていうと、その各チャンネルに対して、リバーブコンプレッサー、そして EQ、イコライジングをすることができるんです。これすごくないですか？なんで、とりあえず、この辺は全部ミュートにしちゃって、リバーブもミュートでいいか。チャンネル1と3、4はミュートにしちゃって。で、まず、音量調節。リバーブの種類を選ぶことができます。まあ、基本的にプレートでいいと思うので、このままプレートでいきましょう。もう一回戻ります。スイッ。で、ここに Bluetooth のマークがあるので、ちょっとこれ、勘のいい方はお気づきかもしれませんけれども、今 iPad とその Pro DX4 がその、ね、Bluetooth 接続をされているわけじゃないですか。なんで、こっち側でその音を鳴らすと、Pro DX4 の音から、方から流れるんですよ。ちょっと鳴らしてみましょうか。今、iPad からアプリを使って音を鳴らしております。で、この3、4のフェーダーを上げれば、こんな感じで音が流れます。で、この3音に関してもそのイコライジングをすることができるんで、まあ、こんな感じでちょっとイコライジングをかけて遊ぶこともできます。で、あんま使わないかもしれないですけどね、3、4チャンネルに関してはこのコンプレッサーの項目がないんで、ここはまあちょっと要注意な感じです。でも、イコライジングできれば十分ですよね。リバーブ個別にかけることができて。で、最終的にこのメインアウトの方から、なぜかグライコで、さらに、この音質を調整することができます。
めっちゃ同社員。ミュートステラもショートが消えると、こんな感じになっております。でこのパラメータを、作ってまたこの呼び出したいな、これを保存しておきたいという時あるじゃないですか。これね、本当ねデジタルの本当にいいところですよ。このセッティングマークのところから、このバンクが3つあって、好きなところにセーブをすることができます。セーブポチッとな、そうするとセーブされて、いつでもこのリコールボタンを押すと呼び出すことができると、ファクトリープリセット呼び出しましょう。今これ呼び出しました。元に戻りました。で、何かしらこう操作をして、バーッとやって、いろいろいじったりとかして、で、またこうね、あれ、呼び出してるときは、こう、チケット呼び出すことができます。こんな感じの、ミキサーになっております。この便利さが伝わりましたでしょうか。まあ、普通にね、お店とかで使うとき の, そのミキサーとしてもね、その iPad があればね、全部操作できるのですごく便利ですし、離れた場所にあってもね、操作ができるから、例えばその音を聞きながら、なんか別の場所に移動したりとかすることもできますし、別の場所からそのね、ミキシングをすることもできますし、で、僕みたいにね、こういう日本出しとかやってるような後期の人たちもね、こっち側の方でそのエフェクターを、エフェクトをかけて、コンプレッサーとかリバーブとかをかけて、いい感じの音をミックスして、ね、出力することもできますし、そんな感じで、便利さが非常に伝わったかと思います。これなんで撮れたんだろう。なんで撮れたのか分かりませんけれども、そんな感じでございます。参考になりましたでしょうか。本当にね、アコギ界隈の人たちにもね、ぜひお勧めしたい一台となっておりますので、よかったら参考にしてみてくださいませ。それでは今回は、マッキーのプロ DX4、マッキーのプロ DX4 のご紹介でございました。よかったら、チェックしてみてくださいませ。ブルートゥース接続が切れたか今鳴ってしまった。そんな感じでございます。また違う動画でお会いいたしましょう。さよなら、バイバイ。